わかりましたか。じゃあまた頑張ってください。ですか。ありがとうございました。ありがとうございました。すごい。どうでした。難しかった。難しかった。難しくない。じゃあさ、今日一回さ、野球のチームに入ったらどんな球場でどっから打たない。チームに入って、ね、何もやってない。そうですよね。だから野球のチームに入って、でしょ、そう、公園でしょ、こう球場でどんな場所に立ってどういう風に打つかちょっと見てこよう。やったの。これがバッターが打つバッターボックス。こっちが右で打つ人、こっちが左で打つ人、だ右だからこっち側かな、うん、バット持って今日打たないけど、そこに立って向こうピッチャーだ。さあ球場見てみて。こんな広い球場。あんまなんか下に引いてる。ん？そう、あそこの、あそこの山からピッチャーが投げて、そう、ちょっとポコってなって、あそこからピッチャーが投げてくる。そのボールを球選手がここで打って、あの黄色と黄色のああいう色のコースを超える打球を打つんだ。飛ぶと思うよ今。あんなにあんなとこ飛ばすんだ。すごくない。打ったらね、めちゃくちゃダッシュしてあそこまで走るんだぜ。一応一応さ、次ここまで帰ってくる。一回ここまで走ってみる。どれぐらい疲れるか。めちゃ遠いよ。走ってみる。いくぞ、よーさと、うい、うい、ここまで帰ってきたらホームで行って、すごくない？しかもそれを打ってからやるんだよ。別に打ってから体験しないんだ。ボールが来たと、ね、ボール1球もらっていい？ボール1球取って。あ、軟式、すいません。俺がちょっと下から放ってやるよ、前から。すいません。当たるか。打ったら、走れよ。打ってボール当たったら一塁走る。せーの、佐々木だね、ちゃんと。1、2、3、はい、1、2、3。もうちょい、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 もうちょっとお水飲ましたのがいいよ、はい、ありがとうございます。すごい、ナイスバッティング。やったバッティングもできる。そうだよ、フルトコーン投げるの大変なんだから。